今春、伝説のニュースキャスター山村さんの役員就任を機に、私は昼の情報番組から夜のニュースワールドフールニュースへと移ることとなった。夜のニュースのメインキャスターに抜擢されるなど大出世に違いないのだが。おはようございます、高橋さん。備えあれば何でしたっけ。はい、嬉しいなですよね。え、局内でも変な人が多いと噂されるワールドフールニュース、私の前途は多難だ。そして第1回目のオンエアが始まる。こんばんは。こんばんは。ワールドフールニュースのお時間です。今日から山村に代わって私、高橋が担当することになりました。皆さん、よろしくお願いします。なんだか高橋さん、緊張されてますよね。本番中に何を言い出すんだ、この人は。ええ。どうしました？いや、それでは最初にニュースです。田代市長公園に山鳥のひなが元気な姿を見せました。地域住民の憩いの場である田代市長公園に、野生の山鳥のひなが誕生して周囲を賑わせています。休日には双眼鏡で観察したり写真を撮るなどする地域住民らがたくさん訪れ、雨の日にはひなにポンチョを着せるなどして大事に成長を見守っています。富岡市の南蛇地域づくり協会が全国的に友好都市の募集を呼びかけています。南蛇では知名度アップを目的とした町おこしの一環で全国から友好都市を募集することを発表しました。今後は応募のあった友好都市で集まり、カードゲームや宴会などを行い友好を深めていく方針です。先日動物園を脱走して捕獲されたチンパンジーシーザー君がとある訓練を受けています。動物園の檻を自力で開けるほど器用なチンパンジーのシーザー君ですが、手先の器用さをさらに伸ばすため日本類人猿研究所の勧めで埼玉県の花火工場でアルバイトを始めました。シーザー君とはコミュニケーションは取れますか？ああ、こっちの言ったことの半分くらいはわかるみたいだ。彼の仕事っぷりはどうでしょうか？ああ、器用だし筋もいい方だけど、すぐイライラするのは危なっかしいよ。はい、以上のようなニュースが本日ありました。コメンテーターをお二方に来ていただいております。お一方目です。人権保護団体心の旅代表、今井霊峰さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お二方目です。オカルト研究家岸本渉さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしく。今井さん、はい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 、最初のニュース、多様市町公園の山鳥のひな、こちらすごく話題を呼んでいるようですが、どう見られました？まあ昨今の世の中でこのようなですね、あのニュースがですね、明るいニュースがもっともっとうるたらしいこと言ってんじゃないよ本当。なんだこれ、非常に危険だな今これニュースやってんだよ。山鳥がね、人間を支配しようとしてんだよこれ。え、支配、非常に危険だよこれ。もうとうとうね、これ動物の時代がやってくるよ。まだ俺のことは言えない。まだ喋ってるのに私が狙われるから。狙われる、私だからここまででいいけどね、他の人がこれ以上喋ったらね、もう地球上にいなくなるよ明日から。詳しくは言えない、詳しくは言えない。これはもう、まあじゃあ次のニュースに行きます。行った方がいいよ。岸本さん、チンパンジーのシーザー君、そうだね、ちょっとこう調査を受けてたようなんですが、本当にチンパンジーかなって思ったね、はあ、これ知能高すぎだぞこれ。そうなんですね。これ多分な、時空の歪みでな、もう大昔の類人がこう現代に時間旅行で来たとしか考えられないね。そっちの方が自然だ。タイムスリップということですか？そうだね。でもこれ以上のことは言っちゃ俺ダメなんだよ、止められてるから。止められてる、止められている。大男がやってくるからさ。大男、私の家のとこに。危ないんだよ。危ないんですね。お前なんか喋れよお前。まあこの辺で、本日はコメンテーターお二方に来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。今日の特集です。伊勢崎市の化粧寺公園にスーパー赤ちゃんが出現ということで、山里さんにリポートしていただきました。山里さん、よろしくお願いします。お願いします。今回ですね、番組にこんなお便りが寄せられました。高橋さん、下平さん、こんばんは。先日夕方頃に化粧寺公園に行ったら、なんと特別にスーパーな赤ちゃんを見かけました。話しかけたくても話しかけづらかったので、番組の方でぜひ調査してください。
というわけで行ってまいりました。 VTR どうぞ。今回ここ化蔵寺公園にですねスーパー赤ちゃんがいたということでやってきたのですが、一体どれほど大きな赤ちゃんなんでしょうか。で入札は、あかんそんなもん、無理な値段で仕事取っても結局損するのはうちら中小企業やねんさかいね。わかった？わかりましたか？ほんまにどっちが赤ちゃんがわからへんで。びっくりしました。スーパー赤ちゃんと聞いていたのでてっきり私ビッグサイズの赤ちゃんかと思っておりましたが。何？なんやなんや、取材か？あ、はい、この辺りでスーパー赤ちゃんを目撃したとお便りをいただいたものですから。スーパー赤ちゃん？ええ。あー、最近よう言われるんよスーパー赤ちゃん。そうでしょうね。だいたいねみんな大きいサイズの赤ちゃん想像するでしょ、スーパー赤ちゃん言うたら。私もそう思ってやってまいりました。でも僕の場合ね、赤ちゃんのレベルを超えてもうてるという意味でスーパー中古っちゃね。驚きました。先ほど入札がなんとかって。あれね、まあ僕は今建設業やらせてもらってるんやけどね、割と大きめの仕事が来たんやけど、それをまあいくらでやるか。ワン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 。あ、そうだね、ワンワンだね。なんか当たり前なんですが、突然子供のようになられますね。そんなもん当たり前やんか。僕まだ腰座りたての7ヶ月よ。腰が座る？知らんのかいな、腰が座るの。ええ。ほんまどうしようもないね。すいません。赤ちゃんっていうのはね、だいたい3ヶ月で首が座って、5、6ヶ月で腰が座るもんなんよ。そうなんですか？そやがな、ほんで1歳になる頃にはコンビニの前で座り出す。なんでやねん。なんでやねんな君、わし1歳にして田舎のヤンキーか、おい怖いわ。いや7ヶ月にして言葉ベラベラの赤ちゃんも結構怖いんですが。あ、ちょっとすまへん。あ、もしもし。すぐ行くわ。わし母乳割りで。はい。なんだかスーパー赤ちゃんというよりスペシャル赤ちゃんという感じの方でした。以上、現場リポーターは私山里が担当しました。最後母乳割りって言ってましたけど、一体何を母乳で割ったんですか？牛乳を割ったらしいですよ。一見真っ白でわからないじゃないですか。ちなみに下平さんは今ハマってる飲み物ってありますか？私はオレンジジュースが好きなんですよ。あ、そうだ、人参ジュースってあるじゃないですか。ええ。あれってオレンジ色なのにオレンジジュースって言わないんですね。ええ、まあオレンジではないですからね。でもオレンジ色ですよ。また明日。また明日。君が傘さしたら雨はすぐ上がるから、ありがとう一緒にパラソルを広げよう。じゃあできじゃあでき、1回目のオンエア高橋うまくやってたね。ちょっとご褒美に遊びに連れてってやるか。次回エピソード3、下平さんの休日は